はじめまして、ミセスグリーンアップルです。ボーカル大森元貴です。キーボードの藤沢亮香です。台湾はみんな優しい、うん、とっても温かいですね、うん、だし、はい、いい意味ですごく自由な方々、自由、うん、ユーモアあふれる ねすごい素敵な方々だなっていうふうに思います。楽しかったですね。楽しかった。ちょっとね、うん、ちょっとねちょっとね、わかるわかる、ちょっとね、言ってみよう。出演する前はあのね、初台湾ですから。そうです、ドキドキしてました、ね、そう、ドキドキしたんですけどね、すごくね、みんな楽しんでくださってて嬉しかったです、うん、いや、すごい、やっぱ なんていうの、やっぱりょうちゃんも言ったけど自由でした、うん、だからすごくやっぱライブをやってて、なんかどっちがライブしてるのかわかんないけど、あ、それわかる、すごい楽しかったです、うん、はい。初めてじゃないですか、うん、海外ライブも台湾のライブも、ね、なぜメインステージっていうね、ちょっとそういうなんかこうびっくりはありましたけど、いきなりね、ね、ありがたいですけどもね、うん、その雰囲気とかさ、もうお昼ぐらいからさ、うん、ちょっと自分らもこうプラプラお散歩したりとかして、フェスの雰囲気味わってましたけど、うん、やっぱこう日本のフェスとはちょっとまた雰囲気が違って、うん、やっぱこうステージもいっぱいあるしさ、なんかまあちょっと離れてるわけじゃん、うんうん、そうだね、なんかすごいやっぱなんか自由でしたね、なんか雰囲気も良かったし、うん、楽しかったです、とっても。はい、ロマンチシズム、はい、4月の3日にリリースしますけれども、はい、どういう楽曲になってますか。もうこれは恋だったり愛だったり、うん、ラブですね。ラブ、人間愛をすごく高らかに歌っておりますね、うん、なんか素敵な楽曲なんじゃないかなというふうに思います。ワンマンもちろんやりたいですけども、これやっぱりね、うん、台湾の方々が待ってくれているならばという感じですから、うん、ぜひぜひね、呼んでいただけたらなというふうに思います。やっぱすごい楽しいものになるんじゃないかな、やるとなったら ねぜひやりたいですね、うん、はい、あの初台湾ものすごく楽しませていただいてます。本当にね、皆さん温かくて素敵だなっていうふうに思いますので、またぜひ遊びに来させてください。また来たいですね、本当に来てよかった、本当に来てよかったんで、また一緒に遊んでいただけたらなというふうに思います。その時はぜひぜひ遊んでくださいピースということで、以上ミセスグリーンアップルでした。